はい、どうもメリクリチャンネルイモムひなたです。今日は重大報告、重大発表がございます。ついに完成しました。何がって思うでしょ。今みんなが見てるこのアナログパーカーです。1年ぐらいかかったんじゃないかな、トータルで言ったら。嬉しいよ。どうしようかな、何から説明したらいいかな。本当に説明することが多すぎて、もうどうしよう。どこから説明しようかな。どうしよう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 。今回アナログパーカー、ただの可愛いデザインだけのアナログパーカーじゃないんですよ。世界で見たことがないパーカーを作ってしまったっていうところ、じゃあどういうことなのっていうのを説明したいんですよ。聞いてくれる？まあ急にさ、重大発表あるって言ってさ、あ、服出すのねとかって思ってる方いるかもしれません。違うの。ここに遊び心って書いてるんですけども、本当にその遊び心が詰め込まれてるのアナログパーカーなんですよ。今回のテーマ、もう言葉で伝える時代は終わったんだぞ。好きな人を絶対に好きにさせちゃう、片思いの人とかとデート行った時にすこぶる助けてくれる恋のキューピッドアナログパーカーなんだよ。じゃあちょっと説明していってもいいかな。まあ冬、クリスマス、一番大事なところ分かりますよね。そう、唇、唇なんですよね。そのためには何が必要なのか、リップですよね。じゃあリップ、みんなどこにしまってるの？カバンとかかな、ここのズボンのポケットとかっていうのが多いと思うんですけども、このアナログパーカー、リップ専用ポケット作りました。しかもどこにあるんかっていう話ですよね。そのリップは自分で取れません。どこなの？ここです。じゃーん、じゃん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 、ここにリップケースがあるんですよね。ちょっと見えるかな、これ。ゴムかわいいでしょ、こだわった。まあそれはいいんですけども、帽子が降りてるときはここに文字書いてるんだけど、ここを開けると恥ずかしいわっていう風な英語を書いてて、ここピロッて開けてもらったら、ここにラブミーって書いてね、私を愛してっていう意味なんですよね。わかります？だからね、リップ取ってって言って、え、どこにリップあるのっていうシチュエーションになるじゃないですか。え、ここここって言って、そしたらその好きな子に自然にボディタッチしてもらう。わかる？パカッと開けたら、リップこんなとこにあるんだってな、リップ取ってもらえ、まあ、自分で取られへん、まあ、ベテランやからみんなは取れるんですけども、多分みんな取れません。リップ取ってもらって、ちょっと待ってなると思うんですよ。ほんでここの文字読んでもらって、ラブミー、私を愛して、ってなるんですよね。わかります？この面白と驚きが詰め込まれたアナログパーカー、こんなものを友達にされてみてくださいよ。面白くなっちゃう、モテちゃう、相手の脈割りゾーンに一気に入り込んじゃうっていう、これこれずーっとこれやりたかったんだよ。ちょっと直され直されちょっと、もうええわ。言うとくけど、まだまだあります。このアナログパーカーは全部でポケットが7つついてるんですよ。で、1個はまあ定番のね、ここね、ここ、これチャックの色もこだわりましたよ。可愛いでしょ、こうやってむき出し合おう。でこことここも、まあ、あの2、3、4つ目、ここ、これシェアポケットのタグついてるんですけど、ここ、好きな人と一緒に手を入れるポケット。ここあのシェアポケットだから全然使っちゃっていいかな。そんなところに私用のポケットがあるの、知的なります。絶対これシェアポケットってもう歌っちゃってるんで、堂々と手を入れていいよっていうことが誘える。でね、まだあるの。次、あと5個目と6個目がこの中にあるんやけど、じゃん、イヤホンポケット、隠されてるシークレットポケットなの。これイヤホンとかね、なんか入れてねっていうポケット。こっちは手紙入れ、デートのスケジュール表であったりとか、まあスケジュールとかやる人キモいって、なんか最近なんかツイッターかどっかでなんか見たんで、相手に渡す手紙とかを入れたりとかっていうポケットに使ってもらったらなって、こうやってメール便のマークつけました。なんか嬉しくない？決まってるポケットって。最後のポケットが、まあ、さっきのリップポケットなんですけど、これで合計7つのポケットつけさせていただきました。このね、チャックの色もいっぱいいろんなの見てさ、生地ももちろんめちゃくちゃ見たよ。で、ここのね、ゴムの紐とかも分かりづらいと思うんですけども、こっちゴムにしてるけど、こっち反面ゴムじゃなくしてるんです。でもな、こういうのってさ、みんなさ、もしかしたら気にしてないかもしれへんねんけど、もうひなの
こだわりは本当に全て詰まってますね。名前は言葉で伝えるのを終わらしちゃったパーカー、唇の潤いを添えてっていうパーカーなんですけども、サイズはあのワンサイズにしたの、フリーサイズでゆとりあるサイズに作ったんで万人の人が着れるのかなって思うんですけど、カラー展開までちょっとこれだけ見てくれる？ブラック用意した。いろんな世代の方にも着ていただきたいなっていうことで黒も準備しました。黒はね中もね青になってて、黄色はねその黄色にしたの、なぜなら色がね映っちゃうから。めっちゃ可愛くないかい？うわ可愛いなー、あー可愛い、やーだ可愛い。これねあえてねこうやって生地を余らしてるんだけど、これも摩擦を減らすためにこうしてるんだけども、みんなは街中とかで見かけてみたいなってめちゃくちゃ思う。嬉しいやろなその時は。気になってると思います。お値段の方17,000円です。これはねなんか高いなって思ったりとか、まあこんなもんだねって思う方はそれぞれだと思うんですけども、ずっと着れる1枚になるのかなって思うので、もしよかったら遊び心アナラックパーカー、あなたの恋を猛プッシュするキューピッドのアイテムとして持っててもいいんじゃないかなって思うんですけどもね。身長155センチのパトラさんが今来てくれてるんです。うーわかわいい、いいね、後ろ見て、あーかわいい、いいね、マジかわいい。シンプルに見せかけてよく見ると斬新、ジャパネット高田さんみたいになってないの。販売予定が12月23日の20時からになってます。もう今リマインダーしてください。リマインダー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 してください。過去ひなが物を販売して速乾したこともあるので、ちょっと今回どうなるかわからないんですけども、まあ欲しいなって思ってくれてる方はリマインダーのしてください。ただ一個注意してほしいのがあって、あえてひなはねこの軽い薄いのがひなは好きなので、今回ねその暖かさ重視じゃなくて着心地であったりとかデザインであったりとか、その面白さ驚きキュンキュンを詰め込んだアナログパーカーになってるんで、もしかしたらこの今から着ようかなって思ってる人はこううまくいろんなものと組み合わせて着てほしいなっていうのはありんす。でねもう一個本当はまあこれ余談なんですけども、実は傘も作ってたのね。ひな、でひな傘がやっぱすごい好きで、雨の日好きな理由って自分がお気に入りの傘をさせるから、雨の日もひなすごく好きなんやけども、で今回じゃあ傘も一緒に作ろうっていう風に進めてて、傘をね作ってみたんですけども、ちょっとその傘持ってくる。じゃんあーこれね、これ折りたたみ傘なんやけども、これのコンセプトは2人で一緒に刺すシェアワンアンブレラ、これは2人用ですって書いてるんやけど、ひなの字で書いてんだこれ、シェアワンアンブレラ。ひなはファッションでレザーとか革のものがすごく好きなの、だから傘で革のプリントをしたら革の傘じゃんって思ってしかも見たことないやんか今までさ、革のアンブレラなんて。じゃあひなが作るしかないねっていうことで一回作ってみたんですけど、ちょっとまあ一回見てみてよ。じゃーんじゃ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 がじゃーん、ただの茶色になっちゃったよやっぱやってみひんと分かれへんなって思ったんやけどさ、ひなの遊び心詰め込んだところがあってね、ここにThis is leather って書いてんの。で、ここも一応ひなのイメージとしてあるとアンティークゴールドをイメージしてやったんですけども、全くもってただのビニールの黄色になってしまった。そしてこの傘の形もねあんまりときめかない、でかすぎて今回だから傘作ってたんだけど、傘も売る予定だったんだけどもやめました。これに関してはもう全然ダメだった。まずレザーをプリントするっていうのが多分ひな間違ってたんやった。だから世の中に革の傘がないんだねっていうことをこの失敗を経験して納得できました。ただの茶色にシワがいったものだけみたいになっちゃってさ、でもやってみんと分かれへんやん。勉強になったなってポジティブには捉えてるんですけども、あーこれいります？抽選で一人あげようか。これ失敗してるけどちょっと開けるのとかもすごく硬いんやけども、まあ、一応日傘にもなってるんやけど、この日傘になることでちょっと重さも増されてるから、ひなはもう次傘作るとしたらこの日傘と併用はしないでおこうっていう風にも思ってるんだけども、欲しい人いるか分かんないんですけど、ひなが成功するまでのこの失敗という名の実験もの、実験子ちゃんをなんか欲しいなって思う方コメント欄にハッシュタグ私に幸あれって
書いてくれる人がいたら抽選でその方に連絡させていただいて、なんかもう1個ですけどプレゼントしようかなって思ってるんですけど、なんかいらんよって方は全然あの書かなくていいんです。ひなの初めての傘作ったっていう思い出の品になるのでもしよかったらどうぞ。締め切りは12月23日販売の日までにしようかな。そしてまだ発表があります。ひなが去年に作ったこの今つけてるピアスとか、おにぎりマグカップとおにぎりマグカップ、お湯注いだら恥ずかしがったり裸になったりするマグカップあるんですけども、これは本当に前回めちゃくちゃ人気で即完売、みんなのおかげであのさせてもらったものなんですけども、これも販売する時って一応5個とか10個ぐらい残しておくんですね。なんでかっていうと不良品とか出た時に交換するために残しておくんだけども、その余りももう全部放出してしまおうということで、今回あのこのマグカップたちとアイラブ幾何学 T シャツと好きな色ペチャリンコ T シャツ、ひながもうずっと長年使ってる iPhone ケース、少しだけまだ余分に取っていた分を販売しちゃおうっていうことで、こっそりそれたちも販売しますので、結構来たんですよ。もう再販ないんですかって。で、ひなは再販ごめんなさい、ないんですっていうふうに答えてたんですけども、一緒に販売しますんで、もしよかったら、12月23日8時から、争奪戦になる可能性、大いにありっていうことでね、リマインダー、リマインダー。12月23日8時から販売と同時にライブ配信もするんで、その時に何か聞きたいこととかあれば全然言ってくれれば答えれるのかなと思うので、あなたのお気に入りの1枚に、重宝する1枚にぜひこのアヌラクパーカーいかがですかっていう動画でした。なんかさ、外がめっちゃ綺麗、外に行こうかなるんだけど、あー最高だ、白飛びしてる。え、ちょっとお写真なんか、バトラちゃんリップ取って、ラブミー私を愛して。誰こんなの作った人これを着てくれて恋が実る人がいっぱい増えたらいいな。最近ね、インスタライブやってるって前も言ったんやけども、その時にやっぱ恋のお悩みをすごく聞くことが多いの。ほんで好きって伝えれませんだとか、どうやってアピールしたらいいのか分かれへんとかっていう質問がすごく来るの。その時にいつもひな思ってた、よしよしよしと、やっと発表できる時が来ました。本当に嬉しい。たまにインスタライブで口滑ってたけどね、メリークリスマス、自分のクリスマスプレゼントにアヌラクパン感動、はい、というわけでね、今回報告動画になったんですけども、最後まで動画見てくれてありがとうございました。この服作ってるのと同時にひなは夢が叶ったことですよ。次の動画、ひながずっと思ってた夢が叶ったよっていう動画撮ろうかなって思ってるので、次の動画も絶対に楽しみにしてて、チャンネル登録してみたりとか、ベルマークを押してみたりとかやっちゃってください。はい、というわけでね、今日の動画はここで終わろうかなと思います。今日も動画最後まで見てくれてありがとうございました。12月23日8時から販売するので、もしよかったらリマインダー何回も言いますけどよろしくお願いいたします。というわけでみんないい夢見てね。グッボッシュ、よろしくお願いします。スイーン。